腎臓が悪くなった子の症状とかって何か特徴があるものですか？腎臓の悪くなった子の特徴としては、やっぱり一番有名なのは最近お水飲む量とおしっこする量が増えてきた。そういうのなしに出てくることもあるけれど、一番有名なのはそこかな。あとはだんだんダイエットしてないのに痩せてきちゃったとか、そのあたりが出ることが多いです。あとはやったらなんか最近吐くことが多いけど、なんか病院に行っても治らないし、原因がわからない。でも応答を繰り返してるっていう時に検査してみたら、あれ腎臓ですねっていうのが見つかることが多いですね。